知らない海の果てへと漕ぎ出そう。ただ一つの夢、決して譲れない心に本を開けて願いのまま進め
孤独も報われないことがある。だけどね、それでもね、今日まで歩いてきた日々を人は呼ぶ。それがね、奇跡だよ。もう言葉は出てきませんが、一つだけ今夜のことを一生覚えていたいです。本日夜空いっぱいに素晴らしい花火を打ち上げてくださった花火師の皆さんの支えがあり、赤川花火大会はこんなにも皆さんから愛される大きな花火大会へ成長することができました。花火師の皆さんに、皆さんお手持ちのスマートフォンのライトを振って感謝を込めた光のメッセージ、対岸に送りませんか？一緒にライトをフリフリしましょう。花火師の皆さん、素晴らしい花火をありがとうございました。対岸からも光が送られています。花火師の皆さんからも会場のお客様に光のメッセージを送ってくださっています。ありがとうございます。また来年この地でお会いいたしましょう。第31回赤川花火大会、すべてのプログラムが終了いたしました。